AR2 落とせよ AR2。 BC7 はいないのか。くそ、さっきから2人と連絡が取れない。まさかツレションでもしてやがるのか。もうすぐ定期報告の時間だ。その時になれば連絡が来るさ。俺たちは早いとこバリケードを広げよう。奴らに気づかれるのも時間の問題ですね、師匠。時間がないわ。でもこの広い大通りで戦うわけにはいかないし。いい考えがあります。新作の火炎瓶を投げて一網打尽といきましょう。火炎瓶？キャンプファイヤー？却下よ。そんな目立つ事件なんて起こしたらモルフェアが警戒するでしょ。そういうことならここはやっぱりセリアの出番ね。師匠、どういうことですか？ヒントは今あなたが着ているその服よ。この服は敵に私たちの正体がバレないように着てるんですよね。そうね。こんなに可愛らしいウサギさんが抵抗組織の中枢戦力だなんて誰も想像だにしないはずよ。だからその可愛さであの者たちを落として静かな場所に連れて行けば全て解決。そうでしょ？それはそうですけど、私はお店でもあまり人気がないですし、そんな誘惑みたいなことには自信が。セリア、あなたには素晴らしいポテンシャルがあるのよ。それに今のままでも十分需要があるわ。どうしても難しいようなら私が手助けするから、心配せずにぶつかってみなさい。需要って、わかりました。師匠がそうおっしゃるならやってみます。お酒の力が必要な時ですね。一本お譲りしますよ。結構よ。今飲んでしまったら後の作戦に支障が出るわ。どんな屈辱や恥ずかしめにも師匠のために耐えてみせる。セリア、頑張って。おかしな格好だな。何の用だ？誘惑なんて一体どうすればいいの？そうだった。誘惑の達人ならすぐそばにいたじゃない。思い出すのよ、セリア。老若男女問わずお店に来たすべての客を虜にしていた師匠の姿を。そんなに見つめちゃって、私ってそんなに魅力的なのかしら。仕方ないわね。お望みならちょっとだけ遊んであげてもいいけど。成功した。お嬢ちゃん、この寒い日にそんな格好じゃ風邪ひくぞ。そんなおかしな話し方どこで習ったんだ？
まったく世も末だな。お嬢ちゃん、私がそんなに子供っぽく見えるっていうの？まあそこそこで悪くはないが、まだまだだな。俺たちみたいないい男を落としたいんなら11年後にまた出直してきな。黙って聞いてれば、人のこと散々子供扱いして、初めっからあんたたちみたいなのはこっちから願い下げなのよ。それに誰が誰を落としたいですって？そんな空っぽの鳥頭なんて必要ないでしょ。私が今すぐ跳ねてあげるわ。おい、お嬢さん、とりあえず一旦落ち着いて俺たちの話を。師匠あんな素敵な女性が一緒だったんなら先に言えよな。うわあ、俺の紳士魂に火がついたぜ。待ってくれよ俺のウサギちゃん。あんなに恥を忍んで頑張ってみても、私は子供扱いされるだけだったのに、師匠はウィンク一つで。セリアは頑張ったよ。ルーずっと見てた。やっぱり師匠ってすごい。ほら早く師匠を追いかけるわよ。どうやら慰めは不要なようですね。ルー、私たちも後を追いましょう。こんな薄暗い場所に連れてくるなんて、つまりそういうことだよな。デリバリータイプのそういうサービスなのか。いつ始めるんだ。俺こういうのは初めてだぜ。そんなに興奮しないで。この街の夜は長いのよ。でも今宵の夢は悪夢になりそうね。何のことだ？クイズかなんかなのか？さっきのお嬢ちゃんか？それに本物の子供まで連れているじゃないか。おい、子供に用はないぞ。おや？その横にいるやつは結構イケてるかもしれないな。おもしかしてあんたもプレイに参加する？
叫べ。何をする。緊急消毒を実施しました。あなたたちはこの町の雑菌ですから。優しくしてれば調子に乗りやがって。俺たちが誰なのか分かってんのか。あんたたちのことならよーく知ってるわ。だからもう二度とこの町に足を踏み入れられないようにしてあげる。まさかお前たち。さあ愚かな子供たち、この町の住民が経験した悪夢をあなたたちも味わうことになるわよ。一杯やるにはいい時間ですね。おっと、失礼。ちょっとあんた、どこ見てるのよ。この世界をルーが解放するの。はあ。どこを見ているのかしら。
オルシュタインが、みんなが一緒にいるから。あったかい。ルー、感じるの。オルシュタインのネックレス、きっとみんなを守ってくれるよ。よかったわね、ルー。師匠、あとはモルフェアの行き先を調べるだけですね。モルフェアは町に来るたびに訪問先を変更します。今から情報を集めましょう。仲間などいない。調査は俺一人でしていた。今の声は？モルヘイズのポケットの中から聞こえたよ。ポケットの中ということは無線機でしょうか。モルフェア様がお与えくださったチャンスは3回だけだ。お前のついた嘘は3回。もうこれ以上チャンスは残っていない。死んでもらおうか。恐ろしい会話ね。何が起こっているの？声が聞こえなくなったわ。うん、わかった。無線…ルー、大丈夫？いや、ルー、戻らない。嫌だよ。あんば、セリア、ルーを落ち着かせて。はい、師匠。ルー、心配いらないよ。私たちがそばにいるわ。エクリプス、ルーのこの状態は。どうやら何かが引き金となって昔の記憶を思い出したようね。ルーは昔モルフェアの牢獄に幽閉されていた実験体だったと聞いています。先天的に特別な力を持った子供たちを集め兵器として育てようとしたおぞましい実験の犠牲者。そう、身も心もボロボロになった状態で牢獄から逃げ出してきたルーをオルシュタインと私が見つけ出して連れてきたの。ルーは牢獄で何があったのか、どうやって逃げ出してきたのか最後まで話してくれなかった。だから今何がこの子を苦しめているのかはっきりしたことはわからないの。無線機から聞こえたのは幼い少女の声、そして中年男性の声、それから工事現場から聞こえるような機械の音でした。
どれも怪しいわね。それに男の人は悲鳴も上げていたし。ルー？行かなきゃ。おじさんとアンバー工事してる場所にいるの。ルー、待ってください。